離婚秒読みこれ絶対来ると思ってた。ちょっと前の動画で妊娠中は大変むくみやすいため一時的に結婚指輪を外すことにしましたっていう動画を投稿したんですけど、その時ね、その指輪をネックレスにつけたんよ。でも見て、今ついてないんです。実はみっちゃんと喧嘩しちゃってとかではなくってちゃんと理由があってずっとつけてたんだけど、結構重いのね。これもしお出かけ中とかにチェーンが切れちゃったら結婚指輪なくしちゃうかもしれないと思ってみっちゃんと相談した結果、箱に入れてお家に保管しておくことにしました。ともえとみっちゃんが離婚するなんてことはね、みっちゃんが浮き輪でもしない限り絶対にありえないのでご安心ください。